Hey, how you doing? Welcome back, welcome back, welcome back. It's your boy. Back with some more Scarlet Nexus. We are, like, so close to finished. So let's just get into it. I think we're like a chapter, two chapters out. ごめんなさい。無理してないよな。大丈夫よ。それに急いで向かわないといけないから。クナドゲートにね。またあそこに戻るってこと。あれをどうにかする方法をママは知っているの。ええ。クナドゲート内部にあるもつれを消さなければ 世界はいずれ滅びてしまうことになる。もつれ。それは一体何です。詳しい説明はクナドゲートのところへ行ってからにさせていただけませんか。わかった。みんな、クナド高速へ出発する準備をしよう。お母さん、こっちに座って待ってたら。ありがとう。大きくなったのね。 え、なんだよ急に。海抜群に入ったのね。カイトは元気？仲良くやってる？元気だよ。How would mother react? If she realized what has happened. そう。ねえ、あなたたちの時代、この現在に起きていることを簡単に教えてくれないかしら。 ところね、あと残された問題がクナドゲートの存在なの。ありがとう。私の持つベイブのデータと合わせると、いろいろなことが理解できた気がするわ。そろそろ出発できそうかしら。あ、うん、そうだな。お母さん、あのさ、お父さんに似てきたわね。え、そんなことない。 似てるのは兄さんの方だよ。俺はあまり似てないって言われるんだ。顔じゃなくて雰囲気の話。ねえ、ユイト。お父さんの、やっていたこと、黙っていてごめんなさいね。責められて当然のことをしてきた人だけれど、トゲツを追われた私を助けてくれた優しい人なの。 カイトもね、この国を変えるんだって言って、小さい頃から政治家の道を志していたのよ。でもやっぱり、お父さんと同じ道を行くしかなかったのね。兄さんが。でも、俺。大丈夫よ。ユイトとカイトは、お父さんとお母さんの子供なんだもの。 Always in that wishful thinking. Thank you, mother. Yeah, phase 11. I think there's only 12, so we're nearly there. We are nearly there. Forgive me for all the background noise. Just trying to get comfortable. Oh, at least it doesn't make me like run all the way through like it did last time. クナドゲートへの対処法を教えてほしい。もつれとやらもそれに関連があるのだろう。結論から言うと、ユイト、カサネ、あなたたち二人でクナドゲートの中へ入り、もつれを解く必要がある。Interesting. Okay. So we got travel through time and stuff.あくまで概念よ。時間に干渉した痕跡が 絡まった赤い糸のように見えるはず。トゲツの理論によると、時間跳躍のたびにクナドゲートのような次元の穴が作り出されては消えるはずなの。それが消えていないのは、ユイトの力がカサネの力と共鳴したためなのよ。クナドゲートは理論上作られるはずのゲートとは違って、
歪んだ状態で存在し続けてしまった。歪んだゲートを経由する時間跳躍はもつれを生んでしまうの。そのもつれさえ解くことができれば、クナドゲートを閉じることができるのよ。歪み。Now Scarlet Nexus is like Dragon Ball Xenoverse. まだピンとこないけど、クナドゲートに入る。I mean, I don't mind that. つまり、あの空の穴の中に入るってことか。もしかして、クナドゲートの中には、あの不思議な空間があるのかしら。ユイトも見たでしょ。初めてゲートが開いた時よ。あ、あの変な映像がたくさんあったところか。そうよ。クナドゲートの中には、カサネが言う不思議な空間が存在しているの。レッドストリングス能力者の主観にのみ存在する概念空間。クロノスターミナル。トゲツはクロノスターミナルと呼んでいたわ。時間を移動するための駅、分岐点といった意味合いでしょうか。うん。ユイトとカサネにしか認識できないわけか。我々が未来へ飛んだ時には気づかなかったのも道理だね。そしてゲートが生まれたこの2020年から他の時代へ時間接触すると、そこにもつれが発生するの。時間接触、それって時間跳躍とは違うの？Okay. 時間跳躍を含んだもっと広い意味ね。その時代にたどり着かなくても生きかける、つまりその時代にレッドストリングス能力者の存在が一瞬触れただけで干渉したことになる。それが時間接触。実際にどの時代にもつれが発生しているかはあなたたち二人が行って確かめるしかないわ。So just go and fuck around with time. Hope it goes well and nothing kills us. Brilliant. もつれを見つけたとして、どうやって解くのかも。About as sound a plan as any, I guess.クロノスターミナルは二人の超能力で概念化された世界だから、二人なら解き方も必ずわかるはずよ。理屈じゃなく直感としてね。それに微弱とはいえ私もレッドストリングスを使えるから、ここから二人をサポートするわ。とにかくまたレッドストリングスを使ってクロノスターミナルへ行けばいいのね。今度は俺も一緒に飛ぶんだな。どんな危険が潜んでいるかわからないぞ。しっかり準備をしていけ。Since when do you care? 二人とも危なくなったらすぐ帰ってきてね。God. That guy brings out the worst in me. ああ、任せてくれ。そのお袋のことは頼む。大丈夫、心配しないで。若菜さんは私たちが守る。ゆっくりはしていられないわよ。行けそうなら私に声をかけてね。Like ready right now. Let's go. お母さん、せっかく会えたのに、ろくに話もできないな。こんな状況だから。Oh, look at his cape. わかってるけど。Nope, that's the wrong button. Maybe.Yes. I don't even know if we've got enough stuff, but who cares? Let's go. ええ、大丈夫。二人で意識を集中して、クロノスターミナルの光景をイメージするのよ。クロノスターミナル。必ずもつれを解くんだ。How lewd.They had to hold hands. Oh my god. Not in my game. Hontou ni korareta mitai da na. Ano mado mitai na fuukei no hitotsu hitotsu ga kako ya mirai e tsunagatteru no ka. Kyoro kyoro shiteru baai ja nai wa yo. Motsure o sagasanakya ikenai n da kara.3回目ともなると、カサネは冷静だな。けど、どうやって探す？今のところ何も感じないけど。これは、
とママよ。俺たちを導いてくれてるのか。行ってみよう。お？カイ！どうしてクロノスターミナルの中に。落ち着いて。そこはあなたたちの認識で形作られた空間、概念の世界。本来とても不安定な場所なの。恐れや不安、感情の揺らぎがそのまま場に影響して過去の記憶と結びつく。 I was literally about to say that. So we're just so used to getting ambushed by others that this happened. この怪異たちは私たちの精神的未熟さが作り出したものってこと。そう言われるとなんかカッコ悪いけど、俺たちが作ったなら俺たちで倒すこともできるよな。あなたたち二人ならきっと大丈夫よ。だけど十分気をつけて。俺たちの認識が作ったってことは、この怪異は幻なのか。本物にしか見えないぞ。Ow! Friggin' bird! Light bulb!Okay. That went okay. Oh, there's more.Eat more truck. Dang bird. Gonna get my ass kicked.My life saved. Mada tatakai de. Now can we move on? Thank you.この風景は2009年のあの日の旧海抜軍病院。What was our superpowers in 2009? これがもつれなのね。ああ、理屈はわからないけど確かに感じる。間違いない。これを解く方法はレッドストリングス。俺たちの超能力でだよな、きっと。ええ、私も感じたわ。私たちの超能力で解けるはずよ。また怪異が出たぞ。仕方ないわ。怪異の相手をしながら。Oh, I recognize that one in the back. ルカ、よろしく。大丈夫。私たち二人ならきっとできる。そうでしょう。ゲート。そうだな。狙えるぞ。Yep.
Cool, cool. Again, I hate Shiden, but at least his power is cool. Oh, we're not actually going into the part. We are literally... That was kind of cool. Kunado Gate wa kieru no yo ne. Na, Kasane. Ano hi. Okay, I swear they're saying Bell Pepper. Just like, you know, in the Japanese way. 多分だけど重ねの力を分けてもらったからじゃないかな。何それ。超能力は分けられるものじゃないわ。うん。自分でもおかしなことを言ってるって分かってるよ。でも、だとしても、あの日の出会いがあったから、俺は今も生きてるし、こうして海抜群になるっていう目標を得られた。そう思うんだ。だから、ありがとう、カサネ。俺を助けてくれて。どういたしまして。で、いいのかしら。ピンときてない顔してる。でも、それでいいよ。さて、これでもつれはほどけたよな。みんなも心配してると思うし、帰ろう。ママの力、まだ消えてない。もしかして、もつれは一つじゃなかったのか。だったら簡単な話、全部のもつれをほどけばいいだけだわ。だな。よし、行こう。さっきのもつれ、本当にほどけたんだよな。そのはずだけど、どこかすっきりしないわね。Really like this. They sort of like...It's cool. I guess this is Vaporwave. Vaporwave-esque. But either way, whatever this is, it's awesome. Damn, mother bird. Stop it.Okay, yeah, kill it. Just kill it.
Oh. That's the L2 I was like targeting. Where's the other thing? I know there's another thing in there. There it is. Is that it? Oh, I'm out. Oh, okay. At least untangling it doesn't drain my psychokinesis, because that would be annoying. これでもつれは全部ほどけたのかな。ねえユイト、もし歴史を変えられるならって考えたことはある。過去に時間跳躍して。What an interesting question. そんなことしたら新しいもつれが生まれちまうだろう。クナドゲートを消した後の話よ。もしも自由にレッドストリングスが使えたとしたら、それは、うん、そりゃ考えたことあるさ。あの時ああしていれば、ああしていなければ助けられたのかもって。後悔は消えないよ。どうすればよかったのか。Wow, he's still thinking about Nagi? That felt like forever ago. Poor Nagi. He had a cool power. We didn't even get to use him. Yeah, I don't think so. Even if something has changed, what will happen in the future? That is true. I also subscribe to such a theory. I wouldn't have been able to become a friend without him.Well, not really, but similar thought patterns, I guess. そうやってどんどん過去をいじって、あいつの人生を上書きしていくのが助けるってことなのか。ナギだけじゃない。過去を変えるってことは、この世界すべての人の人生を背負うってことだ。そんなの、一人の人間が抱えられるものではないわね。自分の願いの他はどうなっても構わないなんて、俺は違うと思う。まだ受け止めきれないこともたくさんあるけど、目を背けてなかったことにしちゃいけないんだ。おかしな質問をしてしまったわね。でも驚いた。いえ、安心したのかもしれないわ。私も似たようなことを考えていたから。そうか。I mean, I guess it's a valid concern that you're the only person thinking and wondering if you was gonna, if you could change the past, what you would do. But I feel like that's quite a common thought, yeah? それわかるよ。俺も同じだ。俺たち、実は結構違うんだな。Most people have probably thought of that at least once, but no other reason.お母さんの、もしかしてまだもつれがあるのか。でももう時間跳躍した時代なんて、いえ、考えてる場合じゃないわね。ユイト、行ける？大丈夫。脳の使いすぎかな。ちょっと疲れてきてるけど。急いだ方が良さそうね。時間跳躍したのってさっきの2つの時代だけだよな。ええ、
他に接触した時代なんてあったかしら。おお、am I gonna get to meet future me? あれって。スメラギの門。そうだ、カサネ。最初の時に見た映像だよ。あ、ヤクモスメラギの。あの時にももつれが生まれてしまっていたのね。元連隊長、まだ湧いてくるのね。とにかくもつれを早くほどこう。ほい、ストーラーパワー当たれ。潰れろ。攻撃が効いてる。今の場所が弱点か。かわせてくれ。Okay. これでよし。Yo, these things are after me.Shit, am I already almost out of health? Hyper velocity. Okay, that was bad. let's just do that.ナスナス。Always forget I need to walk a tiny bit closer. もつれは。ユイト。まずい。私もこれ以上は。俺たちやったのか。これで全部ほどけたんだよな。多分。だけど何か違和感がある。カレンとヤクモスメラギ。一体どういう。くそ。意識。ユイト、重ね。ママ。フェ、オッケー。ここ。お。よかった。気がついたみたいね。私たち無事に戻ってこられ。どういうことだ。なんでクナドゲートは消えてないんだ。それは。お疲れ様。
ともよく頑張ったわね。もう大丈夫よ。え、だってまだ。ママ、私たちもつれはほどいてきたわ。なのにどうして。あとは私に任せなさい。な、何を。ありがとう、元気に育ってくれて。素敵なお友達をたくさん作ってくれて。そのつながりはどんな赤い糸よりも価値のあるものよ。Oh, this is this seems bad. Normally, a mother figure doesn't say things like this in an anime without something bad about to happen. She's gonna sacrifice herself or something. 戻ったらトゲツが必要なことなの。ごめんなさいね。これ以上一緒にいると辛くなってしまうから。待ってくれよ、まだ話したいことがたくさん。ママ。ユイト、重ね、どうか幸せな未来に生きてくれますように。At least it was just going back to the past. Could have been a lot worse. やっぱり今日なのね。Oh, I didn't even give her a good chair. No, は渡しても。未来の記憶は渡さない。カイト、ユイト、カサネ。捕獲対象、若菜の死体を確認。死因、人格矯正装置の暴走による脳への過剰な負担と推察。不可逆な記憶全消滅が実行されたと思われる。記憶領域へのダメージ甚大。規定の命令手順に従い、re-education room. 脳の回収を実行する。The brain control room. Dang.袋が時間跳躍した時のもつれが残ってたのか。ママ、自分がいる限りクナドゲートは消えないんだって。先に私たちに事情を説明してくれたのよ。二人にもおば様が話してくださった内容をメッセージで扱ってるから転送しておくね。Whoa.
You just talked to, like, everybody. I'm sorry you have to part like this. I should have told you what I was trying to do, but I didn't trust myself to be calm talking to you two. I'll summarize what I told your friends. I'm going back to my time now. No, I should say that I went back. There are three reasons. One, to protect the history of Wakana Sumeragi dying in 2009. Two, to ensure the history where I received the Red String's data sent by Togetsu. Togetsu sent the data to me because they salvaged my brain and connected it to Babe. So my brain has to be collected by Togetsu in 2009. Three, to erase the entanglement I created. If someone with the Red String's power who is from a different time than you two passes through the Cunard Gate, an entanglement is created. As long as I try to pass through the Kronos Terminal, the entanglement can't be eliminated, but my death eliminates the power and cause so the entanglement can be erased. Wow, this is long. That means that I have to carry out my life in my original time. I've had this plan ever since I received the Red String's data. This will eliminate the Cunard Gate. What happens to the world after that is left up to you, living in 2020. That's not a great year. Please work with your friends to make a better future. P.S. I know I must have hurt you both, but I was happy that I was able to see my precious children grow up strong. Thank you for being born and for living, for giving me happiness. I pray that you will see so much more happiness than what you gave me. Yuito, Kasane, I will always love you. Wakana Sumeragi. Oh, Kyoka Ni-san. Oni-san. I messaged you about smiling before, right? When you were a baby, your smile when you were with your mother was like a blooming flower, especially when she would tickle you. You looked like you were having so much fun. You beg her to do it. It used to make me smile too. That's kind of embarrassing, but it reminded me that I was loved. Thanks, Kyoka. Hearing you say that makes me feel like I helped. Thanks to you, Yuito. Okay. Is it important that I talk to everyone, or can we just like... I guess I'll talk to one person and see what they say. Wakana-san wa jibun ga motsure o tsukutteru tte saisho kara wakatteta mitai. Okay. Oh wow. I might actually have. Gomen. Kanashii no wa futari na no ni. Watashi nanka ga mesumeso shichatte. I'm gonna have to talk to everybody, aren't I? Kimochi o koraete. Egao de omae ra to wakaretakatta nda yo. Rippana hito da ze. Or Kasane is probably the only one I have to talk to, right? Yep. Maybe. Insightful as always, Arashi. Wakana-san wa kono jidai no hito dewa nai kara. Yuito to Kasane to wa jijou ga chigatta no ne. Oi, sono. Ki o otosu na yo. Betsu ni shinpai shiteru n janai. Tai no shiki ga sagaru kara da. Yeah, whatever, you tsundere. Hontou wa motto omae tachi to hanashitakatta hazu da. Daga amari kakawaru to futari ga tsuraku naru kara to. Wakana-san ga kako ni modori. Wow, thanks, Luca. Just like, don't even sugarcoat it, bro. Like, just straight up, like, yeah, she went back to die. Isn't that great? Wakana-san wa modotta. Nano ni naze kienai. Hontou ni motsure wa subete hodoite kitan da na. Watashi tachi ga kanjita motsure. 11 nen mae to 50 nen go. Sore to Yaku mo Sumeragi no jidai, zenbu hodoite kita wa. Ha? Yaku mo Sumeragi no jidai ni nan no kankei ga aru?
俺たちがヤクモが暗殺されるところを見ちゃったせいで多分もつれが発生してたんだと思うんだけど。何言ってんだ。確かにヤクモは事故で重傷は負ったが暗殺なんてされてねえぞ。私たちにもよくわからないわ。だけど見たのよ、ヤクモスメラギがカレンに殺される場面を。何ですって。あの時はもつれのことでいっぱいいっぱいだったけど、そう、確かにあれはカレン元連隊長だった。カレンはカサネの超能力をコピーしているわ。ユイト、あなたの超能力もコピーされたとしたら。いや、俺の超能力は危ないところで。そうだ、カレン元連隊長はカサネの超能力と俺の超能力を共鳴させて時間跳躍をしたのかもしれない。つまりクナドゲートが消えないのはカレンがヤクモの時代に時間跳躍した時のもつれが残っているから。でもユイトたちはもつれを見つけられなかったのよね。見つけられないものを一体どうやってほどくの。カレンのもつれはカレンがほどけばいい。そうだね、その通りだ。カレンをクロノスターミナルへ連れて行って。 As if he's gonna do that. Oh man, dude's gonna kill us. 渡る、カレンの所在は確認できるか。そう言うと思って調べてるが全然ダメだ。動向が一切つかめねえ。まるで消えてるぜ。仮にカレンがヤクモの時代へ飛んだのだとすれば、カレンは過去の時代にいるということになるぞ。過去へカレンを探しに行くというのか。おい、お前たちが見たのは本当にカレンとヤクモだったのか。顔をはっきり見たんだから間違いないわよ。あ、いえ、顔を見たのはカレンだけだわ。でもあれはヤクモだよ。確かに伝承のマスク姿そのものだったし。ああ、そうだよ、マスクだ。それなら辻褄合わせられちまうじゃねえか。一人で納得しないで、説明早く。そう焦らせんなって。つぐみちゃん、史実の通りヤクモは大怪我のせいでマスクをかぶるようになったが、事故からしばらく経った頃急に人前に出てこなくなって、ヤクモは人が変わったようだって噂されてたんだよ。人が変わった、まさか。本物のヤクモは誰かが来たカレンに暗殺されマスクの中身がカレンに入れ替わったと。だからどうなの。結局確かめるためには2000年前に飛ばなきゃいけないのは変わらないでしょう。いや、飛ばなくていいのかも。みんな、俺の兄貴の話、映像を見たよな。兄貴が言ってただろう。ヤクモスメラギは生きている。兄さん、何を。あの方は、周防の地下深くに眠り、今この瞬間も復讐の時を待ち続けているのだ。そうか、カゲロウと同じコールドスリープね。周防の地下にヤクモがいるなら、ヤクモに会えば真実がわかるはずだ。カレン元連隊長がヤクモと入れ替わっていたなら、コールドスリープしているのはカレン元連隊長だ。あの人がどうしてそんなことをしたのかはわからないけど、事情を話してもつれをほどくのに協力してもらおう。だけど一体どこで眠ってるのかしら。周防の地下深くって荒はばきくらいしかないわよね。ヤクモがいる場所って言われてまず思いつくのはスメラギ寮だよね。でもあんな観光地に。どうなのユイト、あなたの家のお墓なんでしょう。やっぱそうなるよな。
けど、俺も建物の中には入ったことないんだよ。スメラギリオの管理は代々当主が受け継ぐんだ。だから兄貴に聞けば何かわかるかもしれない。本部長ですか。話を聞いてくれるといいのですが。Well, he better. 実はさっきから兄貴の端末に連絡入れてみてるんだけど繋がらない。拒否されてるのかもな。よし、渡る。吹雪連隊長に頼んで兄貴に事情を伝えてもらえないか。連隊長を拒否はしないだろう。オーケー、任せとけ。ただすぐ反応あるかは分かんねえぞ。ならば一旦アジトに戻らないか。ユイとも重ねも疲れているだろう。そうね。休めるときに休んでおいた方がいいわよね。ありがとう、ゲンマ。じゃあみんな戻ろうか。I mean, that was fast. おかえり。吹雪連隊長には連絡入れといたぜ。本部長との接触にはちょっと時間かかるかもってさ。サンキュー、渡る。ついでにカレン連隊長の状況も聞いてみたんだけど、吹雪連隊長にも全くわからないらしいわ。そうか。それじゃあやっぱり過去に。今のところ他に手がかりもないし、スメラギ寮に入れることを期待しましょう。Wow, stand by face 411 already. Normally, I would have like done all of these and then just ended the stream, but it's not even been an hour yet. Mother was herself to the very end, dignified and strong-willed. I'm proud of her.Yeah, I am too. I only remembered her from when I was little. She wasn't just kind, she was strong too, and she loved us with all her heart, both you and me. She did love us. It's strange. Just knowing that makes me feel stronger. Yeah, but to tell the truth, I wanted to talk to, with her more. If I told her that, she'd probably tell me to get my act together. Oh, more training missions. Oh, seems like everybody...Almost everybody wants a chat. Why is my team bond level still only one? Is it because I haven't done any of the mission thingies? Like, what does that even benefit me? I'm sure the game told me a long time ago, and I ignored it. Because I always do.ちょっと二人でスオーの街を歩かない？ああ、いいよ。俺もちょっと息抜きしたかったところだし。Oh my god. 決まりね。じゃあ行こう。Crap he's got. And a racket. I don't know what the racket's for, but and a racket. まだまだ平和とは言い難いけど。Let's see how much time is left between standby phase. そうだな。愛着があるせいかもしれないけど、いろいろあった後でも、やっぱりスオーは落ち着くよ。私も本当に心から平和って言えるような街になってくれたらいいんだけどね。次のニュースです。海抜群病院で行われていたとされる非人道的な実験。新たな情報が。あ、ユイト、あのニュース。これまで一貫して関与を否定していた海抜群病院の理事長柳一条氏ですが、関係者の手でリークされたデータには、柳氏の署名によって採決された倫理書も含まれていました。相次ぐ内部告発もあり、柳氏を含む関係者14名の失脚は避けられないものとみられます。この間助けた人がうまくやってくれたみたいだな。うん、
これで一条家は没落しちゃうのかもしれないけどね。Wow. Okay. Seems like the last part is like really long. 花火の実家の方は大丈夫なのか? From what I can tell. おばさんたちにも何か影響はあった? Yeah, I might just have to do that next time. お父さんもお母さんも本当に全然知らなかったみたい。Just have like a really long off stream. 私まで心配されちゃった。海抜群で何か変なことされていないかって。そっか。よかったな。うん。もしかしてお父さんたちもって思ってたから、ほっとした。今度顔見せに帰ろうかな。なんだ今の音。何かがぶつかったような音だったよね。行ってみようよイト。あそこ見て。事故があったみたい。交通事故なんて珍しいな。すみません、何があったかご存知ですか？ああ、どうやら車の自動運転プログラムが誤作動でも起こしたらしくてな。救急隊がなかなか到着しないんだ。あんたたちは海抜群か。それじゃあ何もできないよな。ユイト、もっと近くに行ってみよう。そうだな。俺たちにも何かできることがあるかもしれない。助けてください。私が離れている間にうちの子の乗った車が事故に巻き込まれて。 Okay, so apparently I haven't been doing nearly enough. That's why my team bond level is level 1. It is what it is. We're just here for the story anyway. 中の子供が危険かもしれない。救急隊を待ってる時間はないってことだね。私たちでやれるだけのことをやってみよう。助けて。ごめんね。もう少しだけ我慢して。すぐに助けてあげるから。ロックがかかってるみたい。Why not just rip the door off with your psychokinesis? Not just the lock. 外せるけど、乱暴にやると子供が怪我をするかも。もう少し穏便な方法で開けられるといいんだけど。Set the car on fire. わかった。じゃあ、私がやってみる。どうする気なんだ？私がハッカーの熱でドアの部品を溶かしてみる。そうすれば簡単に外せるよね。なるほど。わかった。頼む。僕、このまま死んじゃうの。大丈夫だよ。絶対。無事に助けるから。私たちを信じて。少しだけ後ろに下がっててね。うん、よし、ユイト、お願い。わかった。任せてくれ。よっと。よしよし、よく頑張ったね。お母さんが待ってるよ。お母さん。ありがとうございます、お二人とも。本当に感謝してもしきれません。いえ、そんなお礼なんていりません。お子さんが無事でよかったです。あの助けてくれてありがとう。お兄ちゃん、お姉ちゃん。おい、見てたぞ今の。やっぱ海抜群はすごいな。さすがスカーレットガーディアンだ。いつの間にかギャラリーが。あの皆さん、危ないから離れてください。ちょうど救急隊が来たみたいだ。あとは任せて大丈夫そうだな。ちゃんと見届けたかったけど、この調子だとカラスが寄ってきて邪魔になりそうだし。 Wow, I forgot about the crows. That was like such an early game thing. That was like forever ago. さっきの花火かっこよかったよ。事故の対応なんて初めてなのにテキパキ動いててさ。え、そんなことないよ。あの子を助けなきゃって必死だったんだもん。子供を助けるために必死になれるって十分かっこいいことだと思うよ俺は。ありがとう。あのね、ユイト、私自分が何をしたいか分かったよ。この間から考えてた話、
結論が出たってこと？うん、なんとなく固まってきてはいたんだけど、今日のことでやっと確信が持てた。私、自分の好きなものを守りたいんだ。好きって言っても特定の誰かじゃなくてね、この街が大好きなの。ここに生きてる人たちもみんなを守りたい。誰も苦しんだり泣いてほしくない。花火、そうだな、俺もそう思う。悲しい事件ばかり起きるのはもうごめんだよ。だからまず海抜群を変えたいの。おじさんたちがやったようなことが二度と起きないように。せっかくスカーレットガーディアンなんて呼ばれてるんだしさ、その呼び名に恥じないみんなの守護者にならなきゃ。守護者か、さっきの花火みたいにだな。からかわないでよ。んでもある意味その通りなのかな。人を守るって戦うだけじゃないんだよね。例えばだけど、もしいつかこの世界の怪異を全部倒しちゃっても、ああいう事故はなくならないでしょ。怪異を全部か、そんな先のことを今まで考えたことなかったけど、確かにそうだな。つまりさ、戦いは敵を倒したらおしまいだけど、人を守るって仕事に終わりはないんだよ。うん、すごいな花火、そんな未来まで見据えて考えてるなんて、幼馴染として鼻が高いよ。何それ。まあちょっと大風呂敷広げすぎかもしれないけどね、少しずつやってみるつもり。それに私がいろいろ考えるようになったのはユイトのおかげだよ。この間まで理想なんて何もなかったもん。だけどユイトが前を走っててくれたから、追いついて隣を並んで走れるようになりたくて、そうしてるうちにようやく私自身の行きたい道が見えてきたって感じかな。俺は自分が花火より前を行ってるなんて全然思ってなかったけどな。志願兵で入ってきた俺からすれば、花火はずっと前にいて、俺は必死で追いかけてきたつもりだよ。それじゃお互い切磋琢磨しながら成長してきたってことにしとく。そういうことにしておこう。これからもお互い立ち止まらずに頑張ろうな。そうだね、やっと一歩踏み出したばっかり。ここからが大事なんだよね、ユイト。ん？どうしたんだ？あのね、いつか私が本当にユイトに追いつけたって思える日が来たら、伝えたいことがあるの。伝えたいことって？それはその時まで秘密。秘密か、全然わかんないけど、わかった、待ってるよ。うん、それでいい、ありがとう。じゃ先行ってるね、ユイト。おい待てよ、もう聞こえてないか。ああいう勢い花火らしいな。Still haven't figured it out, have you, Yoita? Oops. Hit the wrong button. Wow, okay. We should go. Yeah, everybody should come. It'd be wicked. Oh, yeah, everybody.Gifts can you give?
Ugh. Where's his stupid face? There you are, you bum. Here, take it. That made me feel dirty. Come on, cargo dog. Let's go on something. Wakata. Ja, mata out of the na. Kogero. Orekora Shibarak Sugataka Munoino. やぼよってどこに行ったんだろう。おい、ユイト。妙な情報が入ってきたぞ。カゲロウが海抜軍本部で身柄を拘束されたとかなんとか。なんだって？どういうことだ？詳しい経緯はわからないが、スメラギ議長を殺した真犯人のこと、本部長も嗅ぎつけたってことかもな。それにしても動きが急すぎる。兄貴のことだから何か早まったことをする気かも。カゲロウがあっさり捕まるのもなんか変だし、とにかく何が起きてるのか確かめに行ってみるよ。兄さん、何やってんだよ。お前ができなかったことを代わりに果たしてやろうとしている。さすが本部長、思い切りがいいね。裁判なしで死刑執行とは気が短いことで。バカな真似はやめてくれ。こんなことしたって何もならない。邪魔はさせんぞ、ユイト。お前には覚悟が足りなかったようだが、私はお前のように甘くない。甘くないね。俺は正直あいつよりあんたの方が甘っちょろくてお優しいと思ってるけどな。減らず口を叩いてもお前の運命は変わらんぞ。自分の犯した罪を命で贖わせてやる。ああ、ぜひそうしてくれよ。正直そっちの方がありがてんだわ、俺としちゃ。なんだと？かげろ。俺も自分がやらかしたことのツケを払うつもりはあるけど、まあ生きて罪を償うってのも柄じゃねえし。それに俺はお前らのご先祖のヤクモと同じ時代の人間だぜ。長生きにも程があるだろう。だからもし本部長が引き金を引いてサクッと終わりにしてくれるなら、俺はあの世で感謝するぜ。今だ。銃を下ろしてくれ、兄さん。カゲロウは殺させない。ユイト、なぜその男をかばう？そいつを生かしておく理由など一つもないはずだ。たとえ息子としての私的な感情を抜きにしても、ジョー・スメラギという人間を殺した罪は重い。これからのこの国にとって必要な人間だった。その男は私たちから父親を奪い、この国から未来を奪ったんだ。ああ、分かってる。だからこそ殺さない。いや、殺してやらないんだ。カゲロウには自分が奪ったこの国の未来を新しく作っていく責任がある。それを果たすまでは死なせないよ。 For once I agree with Yuito. It's more cruel to make him live on and pay for what he did through living than to let him have the easy way out. カゲロウの命は俺に預からせてくれ。いいだろう。お前の考えは分かった。納得したわけではないが、今は任せる。兄さん、ありがとう。少しでも不審な動きを見せれば次はないぞ。ああ、肝に銘じるよ。
影郎、もしかして自分からわざと捕まりに行ったんじゃないか。俺はただけじめをつけたかったんだよ。本部長もお前の兄貴である以上、俺に父親を殺されたわけだろ。だったらお前にいろいろ話したみたいに、あの人にも一度面と向かって話を通しとくべきだと思ってな。あくまで穏便に話し合うつもりだったんだが、ま、成り行きであんなことに。いや、兄貴相手なら殺されるかもしれないって分かってたはずだ。さっきの俺の話なら本部長に打たせないためのハッタリだぜ。まだやるべきことは残ってるんだからよ。でも半分は本音だっただろ。それはどうかね。ごまかすなよ。カゲロウは死にたいのかもしれないけど、俺がそうはさせないからな。さっきも言った通り、お前の命は俺が預かる。親父の命の分も生きて責任を果たしてもらう。ありがとうよ。お礼を言われることじゃないよ。死んだ方が楽だって自分でも言ってただろう。それでも礼を言いたい気分なんだよ。おかげで生きる理由ができちまったからな。もうすっかり空っぽになって、ほとんど幽霊みたいな気でいたが、お前は俺が生きてる限り責任を果たすと思ってるんだもんな。放り出して逃げるわけにはいかねえよな。かげろ、俺は過去だけ見ちまってたから、今目の前にある世界のことをちゃんと見てなかったんだわ。未来を作っていく責任か。ま、せっかくユイトからもらった尊い信頼だ。せいぜいあがいてやってみるさ。ああ、俺も一緒にあがくよ。それで、カゲロウが何をするか見届けさせてもらう。よし、それじゃあ手始めに社会貢献だ。ニューヒムカの経済活性化のために街で遊びまくるぞん。いきなりそれかよ。この切り替えの速さ、つくづく尊敬する。そいつはありがとうよ。さあ、朝まで遊び倒せ。ユイト君が元気になる魔法の言葉を唱えてあげよう。いや、僕バッキーちゃんだよ。キャラの把握が甘い。バッキーちゃんはそんなに媚びてない。やり直し。ユイト君ってば、バッキーちゃん絡むと結構めんどくさいね。まあでもそうやって軽口叩けるならまだまだ大丈夫そうだな。何でもほどほどが一番だぜ。I don't want to hear that from you. Dude, this guy of all people. 俺様のこと、 you of all people telling me about moderation. Ironic. でも頼りにしてるよ、影野。Honestly, he's lost for words. Not that I was saying much, because they're talking a lot. And I don't really want to talk over them too much. 行きたい場所があったら。ああ、構わないよ。どこに行くんだ？スメラギリオ近くの墓地だ。友人のマサキの墓参りだ。お前も知っている通り、埋葬できる遺体はないが、あいつの弟が家の墓に名前を加えてくれたそうだ。そっか、マサキさん、ちゃんとしたお墓ができたんだな。わかった、行こう。もっとゆっくりしていかなくてよかったのか。ああ、これで十分だ。俺があいつに言いたいことはもう十分伝わっているだろう。手を合わせながら水波川でのことを考えていた。
あんな風に打ち捨てられてきた人間が何人もいるんだな。そうなんだろうな。俺たちが見つけたのは車両一つだけど、きっと過去にはもっとたくさん。退役した隊員が早死にしたり行方不明になることは多いが、俺は心身の消耗のせいなのだと思っていた。だがそれも全て必要な脳を確保するために政府が行ってきたことだったのかもしれん。そうだな。今の政府ならそれぐらいのことはしてても不思議じゃない。ゾッとする考えだけど。使えるものは使い、使い道がなくなれば廃棄する。国にとっては人間も道具と変わりないのだろう。だが俺たちもあいつらも道具なのではない。戦えなくなっても別の新しい人生があったんだ。それを握りつぶしゴミのように捨て去った者たちを俺は許すことができない。俺も同じ気持ちだ。俺の親友も同じような目に遭わされたからな。凪のことか。ああ、あいつも正樹さんもこれからいろんな人生があったはずなのに、こんなことが起きる時代は俺たちで終わらせなきゃいけないって思うよ。そうだな。俺はもう役目を終えたような気でいたが、まだ大仕事が残っていたんだな。残された者の責務としてこの国の歪みを正し、その先の新しい時代を見守りたい。ゲンマ、そんな大仕事一人でやる気じゃないよな。当然俺も一緒にやらせてもらうよ。いいだろ。ありがとうユイト。改めてこれからも仲間としてよろしく頼む。ああ、こちらこそよろしく。それじゃあアジトに戻ろうか。待て、その前に少し寄り道をしていいか。ああ、別にいいよ。どこに行くんだ。この店なんだが、一人では少し入りづらくてな。一緒に来てもらえると助かる。びっくり創作餃子専門店スザック？なんだかすごそうな店だな。この間お前に連れ回してもらったおかげか、最近は食べ物に興味が湧いてきてな。時間があるときはこんな風にグルメサイトで流行りの店をあちこち調べている。へえ、新しい趣味ができたって感じか。場所はここから近いのか。ああ、サイトを見て気づいたんだが、実はこの店以前正樹とよく通っていた店でな、前の店主が亡くなってから店の名前も雰囲気もすっかり変わってしまって、それきり行かなくなっていた。だが昔ばかり見ても仕方ない。新しい餃子も一度自分で味わってみなければな。人気メニューは鬼地獄餃子にファイナルドラゴン餃子？食べ物の名前とは思えないネーミングだな。名前はどうあれ、味は食べてみなければわからん。たまには冒険してみるのもいいだろう。確かに。でもそのセリフ、少し前の現場なら絶対に言わなかったようなセリフだな。そうかもしれん。今までの俺は固くなすぎた。新しいことも恐れず吸収していかなくてはな。そうやって残された人生を楽しむことも、生き直したいと言っていた正樹への弔いだ。ゲンマ、すっきりした顔してるな。ちょっと若返ったんじゃないか。そんなわけがないだろう。だがそうだな、確かに肩が軽くなったような気はする。何年ぶりだろうな、こんな気分は。よし、それじゃあ早速びっくり餃子とやらを食べに行くか。
俺のおごりだ。好きなだけ食べてくれ。どうせなら多めに買ってアジトの皆への土産にするか。それいいな。もし名前通りの変な味でもみんなで食べれば笑い話になるからさ。ああ、looks like even my virtual self fell asleep. I mean, I wasn't actually asleep, but yeah, God. I would have skipped these so bad, but they benefit me to, you know, have the other characters like want to talk and stuff. I mean, that could have been useful, but we're like right at the end of the game pretty much, so what's it matter? Crap. Who have I still got to talk to? Luca, buddy, come and chew my ear off, like everybody else. Yuito, just a request. I have. From now on, we'll go to the mountain for a hike together. Okay, but the mountain hike? Did the mountain hike have a weather forecast? No, the purpose is purely a hike. Actually.自分の能力のことでまたモヤモヤと悩んでいまして、筋トレだけでは振り切れそうにないので、過酷な状況に身を置いて自分と向き合ってみたいと思うんです。それで冷野さんか。でも前登った時はルカ結構きつそうだったよな。確かにこの体での登山はなかなか大変でしたね。でもだからこそ挑戦してみたい。なるべく自分の力だけで登って、自分がどれだけ強くなれたのか確かめたいと思うんです。だからユイトもカイとの遭遇や万が一の事故以外は僕に手を貸さないようにしてもらえますか。自分の壁を越えるって感じか。分かった。でも無理だけはしないでくれよ。ありがとうございます。I wonder how the anime for this is. I know there is an anime. Luca, そろそろ少し休んだ方が良くないか。いえ、まだ平気です。気を使わせてすみません。このところ、ユイトには迷惑をかけてばかりですね。いいっていいって。悩んでる時はお互い様だよ。僕も頭では理解しているんです。能力の有無などにとらわれてはいけないと。でも自分がベルペッパーであるということは、長い間ずっと僕の心を占めてきた問題なんです。今のニューヒムカの社会ではベルペッパーの生活なんてほとんど考慮されていません。存在しないのと同じなんです。能力を失った瞬間、僕もそうなってしまう。その事実が怖いんですよ。存在しないか。ネットもビジョンも見られないってことは、確かに世界から無視されてるような感じかもな。でもさ、そんな風に社会の外側にいるからこそ、この社会の問題を外から変えていけるんじゃないか。それは理想論です。社会なんてものはそう簡単には変わりませんよ。そりゃそうかもしれないけど、そんなこと言ってたら最初から諦めてるのと同じじゃないか。ユイトは若いから
夢みたいな希望を語れるんです。僕はもう数十年この世界で生きているんですよ。何ができて何ができないか痛いほど分かってる。見た目通りの子供じゃないんです。分かってるよ。ルカは子供じゃないんだろ。だったら簡単に諦めるなよ。大人なら大人らしく問題に向き合わなきゃ何も前に進まないじゃないか。でも僕は危ない。ルカ、ありがとうございます。助かりました。驚いた。滑り落ちなくてよかったよ。いざという時は瞬間移動で戻れたのか。いえ、とっさのことでしたから。あのまま落ちていたら危険だったかもしれません。結局ユイトに助けられてしまいましたね。自分の強さを確かめるなんて偉そうに言っていたのに。それでもいいんじゃないか。俺が手を貸したのなんてさっきの一瞬だけだろ。ルカはちゃんと自分の足でここまで登ってきたんだ。本当に必要な時は人の手を借りたっていいと思う。強さって多分意地を張って誰からも手を借りないなんてことじゃないはずだよ。なるほど。あ、ごめん、俺またなんか偉そうなこと言っちゃって。いえ、ユイトの言う通りですよ。今の話を聞いて兄のことを思い出しました。カレン元連隊長のこと。兄はあれだけみんなに慕われているのに、自分は誰も信じられずに一人で全てを背負い込んでしまっている。僕はずっと自分の先を行く兄の背中を見てきたけれど、きっともう同じ道を歩く必要はないんですね。僕は兄と同じになりたいわけじゃないから。なってはいけないんですきっと。ユイト、さっきは感情的になってすみませんでした。いや、俺も生意気言いまくっちゃったから。お相手ってことで。わかりました。さあ、頂上を目指しましょうか。急がないと下山する前に日が暮れてしまいます。山頂ですね。ああ、到着だ。登りきれたな、ルカ。What were we climbing this mountain for? 日頃の鍛錬の成果と、それにユイトのおかげですね。俺はついてきただけだって。さっきも言ったけど、ここまで来れたのはルカ自身の力だよ。ありがとうございます。ここから見るとニューヒムカが小さく感じますね。そうだな。これだけ遠いと人間なんか小さすぎて全然見えないや。不思議ですね。小さい人間、大きい人間、超能力者もベルペッパーも遠くで見れば同じ小さな点でしかない。国も社会もそんな小さな点の集まりなんですね。それなら僕にも何かできるのかもしれない。ルカ、何かヒントをつかめたみたいだ。山登りも結構役に立つんだな。 Like, were we just doing that for the sake of it? Like, what were they doing up there? さて、ユイト、今回の登山のおかげでやっと僕自身の課題が分かりましたよ。よかった。それじゃあ悩みは解決したんだな。Yeah, I guess they were just climbing for the sake of climbing. もっと大きくならないといけませんね。それは背を伸ばすって意味じゃないよな。もちろん精神的な意味でですよ。
世の中を変えるには一人で背負い込むのではなく、たくさんの人の小さな力を集めなければいけません。だから僕は何があっても自分を見失わず、人々の思いをしっかり受け止められる度量を持ちたい。人を信頼し、人に信頼される、そんな風になれればどんな大きいことでも成し遂げられるはずですから。なるほど。なんかすっきりした顔してるな、ルカ。ええ、でもこれからですよ。まだまだスタートラインに立っただけですから。ルカ、さすがだな。俺にはもう十分大きく見えてるよ。よし、俺も負けてられないな。おや、やる気満々ですね。ではこれから一緒にトレーニングしましょうか。早速メニューを。え、いや、さすがに今日はもう勘弁してくれ。Another brain message. How many more do I have to see? I know Kyoko, I'm kind of... Oh, there he is. There's Dickhead. Come on in. You twat. Yuito, 話したいことがある。なんだよ。また何か嫌味でも言いに来たのか？違う。他の奴らに聞かれたくない。ムスビーズへ行くぞ。ついてこい。おい、ちょっと！って何勝手に決めてんだよ。ああ、もう仕方ない奴だな。それで、今度は俺に何の話なんだ？この間、お前と言い合いをしただろ。いや、cause you're a dick。覚えてるよ。あの続きをしたいわけじゃないよな。俺はもう嫌だぞ。ああいうのはうんざりだ。そうじゃない。あの時は、僕も感情的になりすぎた。だからその、悪かった。今、なんて言った？悪かったと言ったんだ。何かおかしいか？僕だって、自分の過ちを認める度量はある。It's because we're not sure that you're capable of being polite or civilized. 俺もちょっと言い過ぎたから。でも、そんな素直に謝ってくるなんて意外だよ。あの時、お前を苦労知らずのお坊ちゃまと言ったが、お前の境遇を考えると僕の方が間違っていた。両親を亡くして、今度は自分の記憶もなくしかけて、お前はお前でいろいろと苦労してきたんだからな。まあそう言われてみると、それなりに苦労してるのかな。僕の謝罪を受け入れてくれるか？ああ、気持ちは受け取ったよ。言っておくが、僕が謝ったのは間違っていた部分に対してだけだ。お前が鈍いのは真実だから謝らないぞ。その言い方、ちょっとは改善しろって。まあ、well, I guess it's at least a step in the right direction, right? 苦労といえば、お前、ベルペッパーだと言っていたな。それがどういうことか、ちゃんと理解してるのか？え？そりゃ、そもそも生まれつき能力がないってことだろ？本当にわかってるのか？一言のように言って。一般人よりもハンデを負ってるんだ。無力なんだぞ。まあ、ここのもとない気持ちはあるけど。もしかして、心配してくれてるのか？
違う。ただ僕はお前がそんな風に軽く言っているのが理解できないんだ。建前はどうであれ、無能力者は見下され差別される。お前がスメラギ家だろうとお構いなしだろう。口ではオベッカを使っても内心じゃバカにされるんだ。そんなこと僕なら耐えられない。今までとは違う目で見られるだろうとは思ってるよ。でも俺って人間が丸ごと変わるわけじゃないからな。超能力があるとかないとか、スメラギ家がどうとか、そんなのは関係なく、俺自身を見てくれる人もいるさ。お前はタフなのかバカなのか、散々ひどい目に遭ってるのによく平気な顔をしていられるな。お前を見ていると僕も簡単に弱音を吐いたりなんてできない。褒め言葉だと思っとくよ。 Must be a dick about it. それにしても試練にも弱音を吐きたくなることがあるんだな。別に弱音を吐きたくなってるわけじゃない。不満に思っていることならあるけどな。今までずっと努力してきても僕の実力は海抜群で正当に評価されてはいない。 Well, aren't you all traitors anyway, so what's it matter? ああ、うん、自分の力が認めてもらえない気持ちは俺にもわかるかもしれない。スメラギ家の人間ってだけで俺自身の努力を見てもらえなかったりするしね。この間の試練みたいに。お前も結構な嫌味を言うじゃないか。先輩として一つ助言してやる。自分が認められていないと思うなら、誰もが認めざるを得ないぐらいに強くなれる。それが唯一の方法なんだ。僕はずっとそのために努力してきた。これからもそうするつもりだ。へえ、試練って意外と熱いところがあるんだな。意外？どうして意外なんだ？いや、試練はもっとクールなんだと思ってたよ。案外俺と試練って似てるところがあるのかもな。He's not cool, he's a dick. ふざけるな！どこが似ているんだ？お前みたいなお坊ちゃまと一緒にするな！わかったわかった。似てない似てないよ。全然。だって俺、そんなに口悪くないし。何？この間のアドバイスだってもっと優しく言ってくれれば。あ、そういえば俺まだお礼を言ってなかったな。あの時は冷静に聞けなかったけど、嫌味を除いたら結構的確なアドバイスだったよ。ありがとな。当然だ。僕は常に今より上を目指して戦い方を研究し続けてるんだからな。ああ、その辺はさすがだと思うよ。またそのうちにアドバイスしてくれるか？いいだろう。だが今度も容赦はしないぞ。その時になって泣き言を吐くなよ。ああ、覚悟しとく。頼りにしてるよ、シデン先輩。Ugh, don't inflate his ego like that. That felt dirty. 人の顔を見た瞬間、眉間にシワを寄せるのはやめろ。それはそっちも同じだろ。お互い様というわけか。お前と似ていると思うと腹が立つが、まあ、お前が僕の感性に近づいてきたとも言えるな。せいぜい頑張って。僕のいる高みまで登ってくるといいさ。ユイト、お前の第一印象は最悪だったが、今は。最悪から一つ格上げしてやってもいい。言い方ってものがある。
Oh, straight into another one with Shiden. Okay. どこかに出かけるのか？ああ、これから雷雲を見に行くところだ。雷雲？もしかして嵐が近づいてるのか？っていうか、そんな時に外に出て大丈夫なのか？今回は数十年に一度と言われる大規模な雷雲が近くで発生しているらしいんだ。目の前で本物の雷を見られる数少ないチャンスだぞ。多少危険でも見逃すわけにはいかない。へえ、そういえば俺、自然の雷って映像でしか見たことないかも。興味があるなら一緒に来ても構わないぞ。面白そうだな。お言葉に甘えて俺も行くよ。よし、なら急いで準備しろ。のんびりしてると雷雲が来てしまうからな。なんかシデン、珍しくテンション高いな。So we're gonna go see a storm or something. 見ろ、向こうに大きな黒い雲があるだろ。あれが雷雲だ。すごいな。雲が山みたいになってる。あの雲から雷が落ちるんだな。予報ではそろそろだぞ。一体どんな雷が見られるか。シデンって本当に雷が好きなんだな。やっぱり自分の超能力と関係あるからか。そうだな、確かに親近感みたいなものはある。超能力の使い方のヒントにもなるからな。それに僕は雷の孤高で力強いイメージに惹かれるんだ。あんな風になれたらと。孤高の強さか。確かに試練っぽいな。落ちたぞ。おいユイト、今のを見たか。ああ、すごかったな。軽い気持ちでついてきたけど、これは予想以上かも。わっちか、こんなにはっきり見えるのか。おいしで、雷って超かっこいいな。そうだろうとも。恐れ入ったか。いや、なんで試練が自慢げなんだよ。それにしても美しいな、こんな力強い光。僕も見たことがない。ああ、雲が遠ざかっていく。もう終わりかな。いやー、それにしてもすごい光景が見れたよ。そうだな。なんだ、元気ないな。雷が終わっちゃって残念か。それもあるが、少し考えてしまったんだ。あの雄大な雷と比べて僕の力はなんてちっぽけなのか。そりゃまあ、相手は自然現象だからな。人間の力じゃかなわないのは当たり前だろ。そんなことは分かってる。雷だけじゃない、僕は他の人間と比べても力不足だ。いつかは瀬戸さんのように強くなれると思っていた。努力すれば僕もセプテントリオンになれると。そうやってもう何年も努力を続けてきた。なのに僕にはまだ何の称号もない。ただの試練のままだ。昔より強くなれたという自負はあるが、もしかするとこれ以上の伸びしろはないのかもしれない。試練らしくないな、そんなこと言うなんて。セプテントリオンって称号がそんなに大事なのか。当然だろう。瀬戸さんと同じ海抜群で最強の証だ。それがあれば誰も実力に文句をつけられない。セプテントリオンがすごいってことに異論はないけど、称号なんかなくても嵐みたいな実力者もいるだろう。試練は強いよ。俺もそう思ってるし、仲間だってみんな認めてる。それじゃあダメなのか。
もっとはっきりした強さの証が欲しいんだ。誰にも有無を言わせず、自分を認めさせるぐらいのな。瀬戸さんがみんなに認められていたのは、単純な戦闘能力だけじゃなくて、人を動かす力があったからだ。You're not likable, dude. 人を鼓舞したり、勇気づけたり。僕にはない強さが、あの人にはあった。このマスクも、瀬戸さんに追いついたと思えるようになったら使うつもりでいたんだ。でもそんな日が来ないなら、僕が持っているべきじゃないのかもしれないな。そんな、せっかく瀬戸隊長が試練のために作ってくれたのに。瀬戸さんは、僕が瀬戸さんみたいに強くなることに期待してこのマスクをくれたんだ。You don't know what he was thinking. その期待に応えられない以上、僕は瀬戸さんのマスクにはふさわしくないということだ。バカ言うなよ。それは瀬戸隊長のマスクじゃなくて、瀬戸隊長がお前のために作った試練のマスクだろ。だから試練が使わなきゃダメなんだよ。瀬戸隊長みたいになんてならなくていいんだ。なんだと。俺だって瀬戸隊長に憧れてるけど、試練も言った通り、瀬戸隊長の強さと俺たちの強さは違う。違ってて当然だし、それでいいんだよ。俺は俺、試練は試練で、自分だけの強さを持てればさ。僕だけの強さか。新参者のくせに、もっともらしいことを言うじゃないか。ちょっと偉そうだったかもしれないけど、でも言いたいことはわかるだろ。そういえば瀬戸さんもメッセージで言っていた、自分の力をもっと信じろと。瀬戸さんはとっくに分かっていたんだな、僕に何が足りないのか。僕はいろいろと余計なことを考えすぎていたようだ。雷があんなに美しいのは、誰かと比べたり称号をつけてもらうためじゃない。ただありのままで世界に轟いている、それこそ僕が目指す本当の孤高の強さなんだな。元気出たみたいだな、シデン。別に元気がなかったわけじゃないぞ。ただ少し迷っていただけだ。もう迷いはない。そのマスク、シデンに似合ってるよ。当然だ。これは僕のためのマスクなんだからな。とりあえず礼を言っておくぞ。お前のおかげとは言わないが、お前と話していて吹っ切れたのは確かだ。どういたしまして。その調子ならセプテントリオンになる日もそう遠くなさそうだな。いや、僕はセプテントリオンなんて手垢のついた称号はもういらない。僕が目指すのはさらに上、頂点の頂点だ。誰かに与えられた称号なんか僕にはふさわしくない。むしろ僕の名前こそが最強の代名詞になるんだ。つまり海抜軍で最強の称号が試練になるってことか。誰も欲しがらなそうな称号だな。それでいいのさ。僕の最強は僕だけが目指せばいい。それはそれでちょっとずれてる気もするけど、まあでも言わんとすることはわかるよ。よし、だったら俺も最強のユイトを目指して頑張るか。それこそみんなが敬遠する称号だろうがな。せいぜい頑張ることだ。
Like, I obtained it, or he obtained it? 最近はよくやっているんじゃないか。え？シデンが俺を褒めた？僕を何だと思ってるんだ？僕は無能な奴が嫌いなだけだ。できる奴には敬意を払うさ。Listen to. それに褒めたわけじゃない。努力を買ってやっただけだ。I've been doing these for like way longer than I thought. Why chapter 8? Yo, this has a closet. Cool. Oh, that looks like JoJo. Kind of. Thanks, Shiden. Like, for the JoJo-esque thing. That's actually pretty cool. You're alright.Yep, I think it's just Kyoka and Kasane, and then we'll be done. I can't believe it's been an hour of these, like, bonding episodes. That's mad. These things are long. This is a lot of money. What's going on here?実はね、みんな戦い続きで疲れているから、手料理を作ってねぎらおうと思ったのよ。え？これ料理なの？なんか刺激臭がするんだけど。Don't insult Kyoka Nesan like that。きっとスパイスを効かせすぎたせいね。実は私、お料理ってちょっと苦手なのよ。ちょっとなのか？だから料理上手のあなたにアドバイスをもらいたいの。そうすればきっとみんなに喜んでもらえると思って。そっか、そういうことならぜひ手伝うよ。どこまで力になれるかわからないけど。ありがとうユイト、とっても助かるわ。じゃあまずは野菜炒めを作ってみるから見ててちょうだいね。できたわ。やっぱりお野菜の栄養は大事よね。あら、どうしてまた規制がかかってるのかしら。これは多分栄養にはならないと思うな。もっとシンプルなのから始めよう。目玉焼きとか。できたわ。確かにシンプルで作りやすいわね。あら、やっぱりまた規制が。不思議ね。卵を焼いただけなのに、なんでこんなことに。ちょっとくじけそうかも。You're not being very fair. 次はどんなお料理よ。今日か？大丈夫か？ごめんなさい。ちょっと待っていて。少し休めばすぐに収まるから。もしかして何か病気なのか。 Headaches are dangerous in this world. 持病みたいなものかしら。私の脳には任務遂行のために別人の記憶が移植されているの。渡月の階層ヒトヨポープ博士の記憶。そのせいで時々頭痛が出てしまうのよ。一時は彼女の記憶の影響が強まって自分を見失いそうになってしまったこともあるわ。それってすごく危険に聞こえるけど。ええ、一度は打ち勝てたけれど、彼女の記憶がいつまた表に出てくるかわからない。料理でもして不安を紛らわそうと思ったけど、ダメね。私このままずっと不安を抱えて生きるのかしら。 Most likely. その博士の記憶が強化の一部なんだったら、確かにずっと抱えていくしかないのかもしれない。そう、そうよね。あ、いや、悪い意味じゃないんだよ。実は俺も最近ずっと不安を感じてるんだ。
Everyone else has just been chilling out in the background there, like, while she's been making these monstrosities. That's insane.何が起きてどうなるのか分からないことだらけでさ。だけどそんな状態でも立ち止まらずに進んできたから、強化たちと和解してまた仲間になれただろう。つまり未来ってどうしても不安がついて回るけど、それって必ずしも悪いことじゃないのかもなって。きっとその通りね。 月にいた頃は何も不安がなくて、その代わり私自身の気持ちは抑え込まなければいけなかったわ。今は未来への不安がある代わりに自分が望むように生きていられる。うん、あ、excuse me。生き生きしてるよ。ありがとう。私が博士の記憶を恐れるのも それだけ今の自分が大事だからかもしれないわね。さあ、頭痛ももう収まったわ。気を取り直してお料理しましょう。よし、俺も何か強化に作れそうな料理を考えてみるか。そうだ、おにぎりはどうかな。まあ家庭的でいいわね。お米は何で洗ったらいいかしら。米は俺が炊くから、強化は握るのを頼むよ。 よし、苦労したけどなんとかできたはずだ。ユイトに教わったのとは少し形が違ってしまったけど、我ながらいい出来だわ。早速みんなに配りましょう。そうか、強化が料理をね。休養を思い出したので私はしばらくアジトを離れて。Why is it censored again? おにぎりなのか。何やら禍々しいものを感じるぞ。僕はその皿には絶対に近づかないからな。近づけようとするなよ。すごい怖がられようだな。気持ちはわかるけど大丈夫、ちゃんと食べられるって。ほら、ほん、 本当ね、見た目はともかく味は悪くないわ。Sounds like my real life cooking. Doesn't look amazing, but it tastes alright. Gets the job done. なんとかみんなに食べてもらえたな。評判も上々だし。ユイト。 私感動したわ。料理で人に喜んでもらえるなんて生まれて初めてよ。そうなのか。いや、まあそうだよな。でもそんなに嬉しかったんだな、京香。ええ、ポープ博士の知識じゃなく私が自分で新しいことを学んで実践できたのが何より嬉しいの。なるほど。 おにぎりの握り方なんて庶民的な知識は博士にはなかったのかな。こんな風に日々調整したり、人に喜んでもらったり、そうやって私自身の記憶を積み重ねていけば、いつかは博士の記憶もただの遠い記憶になって薄れていくのかもしれないわね。うん、きっとそうだよ。そんな希望を持てたのは ユイト、あなたのおかげよ。改めてお礼を言わせて。お礼なんていいよ。俺も京香がいつも見守ってくれるおかげで頑張れてるんだしさ。あんな小さな子供だったあなたからこうして教わることになるなんて本当に立派になったわね。さすがにそんな昔と比べないでくれよ。 もう子供じゃないんだからさ。そうね、あなたはもう子供じゃない。私もちゃんと成長しなくちゃ。
不安を恐れず前に進めるように。俺にできることがあったら何でも言ってくれよな。そうね。じゃあ今度は私が全部自力でおにぎりを作ってみるから味見役を頼むわね。え、そうきたか、はあ、何でもなんて言わなきゃよかった。あのごめんなさいね、ユイト。私あなたの気持ちを考えずにいろいろ押し付けてしまっていたわね。え、何の話だ。ほら、占いとかお守りとか。私早くユイトと仲良くなりたくてついやりすぎちゃったみたい。これからはユイトにとって頼れるお母さん兼お姉さんみたいな存在になれるように頑張るわね。 Fine by me. Honestly. Thank you. ユイト、私はあなたのことも家族だと思っているの。Where is the first aid kit? 嫌なわけないだろ。嬉しいよ、教科。そんな風に思ってくれてありがとう。Any brain message? Okay, one last one.ユイト、ちょうどいいところに来たわ。今から一緒に菊池場に行かない？ああ、いいよ。でも、どうして菊池場に？少し話したいことがあるの。前に水葉川へ行った時みたいに場所を変えて話せたらと思って。先に行っておくけど、お弁当はいらないわ。話をしたいだけだから。ああ、うん、わかった。弁当はなしか。やっぱり惹かれたのかな。A place that seems reachable but not great. I mean, we've been there plenty of times. I know it's like. あのビルの屋上に行きましょう。できれば。Yeah, let's do this. Why not? 了解。I've literally been doing nothing for a while whilst all the characters talk to each other. Yuito, I think we have the same ability, but.サスも有効活用して。なあカサネ、前に二人でここに来た時のこと覚えてるか？あれからずいぶんいろいろあったよな。Short-lived. Short-lived action. 前っていつのこと？覚えてないのかよ。いきなり好きな人はいるの？なんて聞かれてこっちはびっくりしてたのに。ほら、二人で瀬戸隊長の万年筆を探しに来ただろ。重ねが心情調査だとか言ってさ。ああ、あの時。そういえば、そんなこともあったわね。あの頃は、自分がこうして世界を揺るがすような事件に巻き込まれるなんて、夢にも思わなかったよ。自分だけじゃないわ。周りの人たちにも、何が起きるかなんて想像もしてなかった。そうだな。おい、ちょっと邪魔するぞ。その付近で大きな怪異の群れを2つ確認した。かなりの数だ。この辺りじゃちょっと見ない規模だぜ。お前たちなら問題ないと思うが、一応気をつけてくれ。了解した。どうする、カサネ？二手に分かれましょう。その方が効率がいいわ。分かった。じゃあ俺はこっち側を。だいたい片付いた頃に連絡するよ。ええ、任せたわ。
Yay. Okay, we didn't... I was kind of hoping we get some action, but I guess we won't. That's fine. That's fine. Kasane no hou wa daijoubu kana? Kasane? Dou shita nda, Kasane? Wataru, joukyou wo? Dame da, tsunagaranai. Suushin shougai nano ka? Sasu made tsukaenai nante. Am I gonna fight? Am I gonna fight? I am gonna fight. Oh yeah. Oh yo, they took all my powers from me. What the hell? They took all my. Oh yeah, I guess it worked because it uses that like network thing. Stop it! Friggin' get back it! Oh my god, stop shooting stuff at me! Not cool, man. I mean, like, I'm a short distance away, but I kind of want a free heal, yeah. All right, max health. Let's go. Seriously, you hit me with something whilst I was right in front of you? Man. I don't like it. I don't like it. Come in. Come on. Come on. I mean, at least we get to move. I've literally spent the last like hour just watching cutscenes. First the free, heal and a save, because I don't think I've saved once today. Oh, new product. What can I exchange? Okay, I can't accept anything, but... Ooh! Hell yeah. Blah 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 blah. I don't have one of those. I don't have a weapon use record. I don't know what one of those is. So, okay then. Buy some of that. Buy some of that. Buy some of that. Oh, we can buy this stuff? I can't buy a lot though.
Okie doke. Let's go fight. Fighting. Battle. Yes, pause it. Bucket it up. Get drinks machine. I feel like I haven't seen this goat before. Or maybe I have, and it's just been a really, really long time. Oh god. With this thing, last time I fought one, I only killed it with bone fist, so. Plus I take more damage, so why the hell not? Get battered. What the man, like Yuito, ain't it? I mean, we had it done with Brainfield, but whatever. Whatever, you know? That worked. So, I didn't feel any fear. I thought I would have been trying to hit at that time. I'm honestly scared. I thought I could have been able to cooperate with you. If I wasn't Yuito, I would have failed. うまく合わせてくれてありがとう。嬉しいな、カサネに褒めてもらえると。カサネはいつも辛口評価だから。私そんなにいつも厳しかったかしら。まあいいわ、早く上に出ましょう。Oh, we were still going somewhere? Dang. ここからだと。Hey, it's like the intro screen. 綺麗だな。それで俺に話したいことって。一度ユイトに聞いてみたかったの。この戦いが終わったら何をするつもり。Fade into obscurity. That's what I plan to do. なんとなくは考えてるけど。ちょっと大げさで笑われるかもしれないな。私はどんな答えでも笑わないわ。ありがとう。俺さ、この世界を変えたいんだ。世界を？ああ、この国の嫌な部分たくさん見てきただろう。今の世界は無数の悲しみと犠牲の上に成り立ってる。そうね、スオーでもセイランでもトゲツでも、それぞれの場所で苦しんでる人たちがいた。もっと強い超能力をとか、超能力で世界を巻き戻すとか、そんなことな
何人もの人生が狂わされてきた。こんなのもう終わりにしなきゃいけない。全てが超能力のためにあるような世界じゃいけないんだ。もう誰もナギみたいな目に合わせない。それが俺があいつにしてやれる唯一のことだから。 What a noble cause。 今みたいに何もかも能力に頼らなくてもみんなが暮らしていける世界に変えられたらって思う。きっとかなり時間はかかるだろうけどさ、もともとベルペッパーの俺にはぴったりの目標な気がするよ。ベルペッパー、そうだったわね。脳の調子はどう？超能力を失うかもしれないという話だったけど、今のところ大きな変化はないかな。でもいずれはベルペッパーに戻るんだろうって覚悟はしてるよ。意外と落ち着いているのね。先のこととはいえ少しは落ち込んだりしているのかと思っていたわ。そう言われるとそうかな。まあ不便にはなるけど、不思議と怖くはないんだよな。さっき通信障害が起きた時も同じことを思ったんだ。さすなしでも重ねと背中合わせで戦ってた感じで。似たようなことを考えてたのね。超能力をなくすのはあんな感じなんじゃないかな。俺が重ねやみんなとつないでるのはさすだけじゃない。顔が見えなくても声が聞けなくても本当に大事なつながりはなくならない。だから俺やっていけるよ。頼もしいわね。最初の頃は正直一緒に戦うには頼りない相手だと思っていたけれど。 Wow, what is it with everybody like talking down to Yuito? そう思われてるんだろうなって気はしてたよ。でも今のユイとは違うわ。きっと本当に世界を変えられると思う。こそね、ありがとう。いいえ、私も安心したわ。この世界のことはあなたに任せて良さそうね。What do you mean? この世界って、カサネはこれからどうするつもりなんだ? She's gonna go in a blaze of glory, like, die in the battlefield. まだはっきり目的が決まってるわけじゃないわ。でも漠然とこの世界の外のことを考えてる。外?この世界、ニューヒムカの外ってまさかあの月?人類が月から来たって話を聞いてからずっと気になってはいたの。この世界の外に私の知らなかった世界があって、そこには私の知らない人たちが生きている。そして地上と同じようにみんな苦しんでいる。怪異に襲われる人たち、怪異化した人たち。そう考えたら放っておけない気がしたの。私が何か力になれるんじゃないかって。月の世界か。話としては理解したつもりだったけど、スケールでかすぎて全然実感できてなかったよ。まして、そこに生きてる人たちを助けるなんて考えもしなかった。I wonder if there will ever be a second one. Where on the moon? 重ねはすごいな。すごくなんかないわ。私はただ守れたはずの人を見過ごして後悔したくないだけ。重ねはさ、そうやって誰かを守るためにたとえ一人でも前に出て立ち向かっていくんだよな。まるで怖いものなしみたいに。子供の頃の俺はその姿に憧れたんだ。俺もそんな風になりたいって。もう十分なっていると思うわ。それに私が一人でも怖いものなしだなんて買いかぶりすぎよ。さっきあなたも言っていたでしょ、本当に大事なつながりは会えなくなっても消えたりしないって。それってナオミのこと？お姉ちゃんだけじゃないわ。
ママとの記憶も、あなたやみんなと過ごしてきた思い出も、全部私の胸に残ってる。ずっと私のそばにいる。怖がらずにいられるのはそのことに気づいてからよ。一人でも一人じゃないってことか。いいな、それだから今ならどこへでも行ける気がするの。あの空の向こうだって夢みたいな話だけど。行けるよ、きっと。いや、絶対。ありがとう。ってことは、俺も重ねもこれからは別々の道を行くことになりそうだな。私たちだけじゃないわ。みんなそれぞれの道を見つけて、少しずつ離れ離れになっていくんだと思う。うん。寂しくないって言えば嘘になるけど。離れていても仲間だから。ああ、さてと、そろそろアジトに戻ろうか。そうね、戦いの前にも後にもやることが山積みだもの。まずは目の前のことから片付けないと。でもちょっと楽しみだな。重ねの話聞いたらなんかワクワクしてきたよ、これからのこと。簡単なことではないわよ、お互いに。だから頑張りましょう、それぞれの場所で。ああ、絶対今よりいい未来にしてみせる。どれだけ時間がかかっても。時間をかけるのもいいけど、のんびりしていると私が先に月を平和にして戻ってくるわよ。え、これ競争なのか。重ねは負けず嫌いだな。All right, one last check. And that's everybody. Right, so this is it. I'm logging off. Follow me on Twitter at Renjidogu to see when I'm streaming next. And if you missed any, look up Renjidogu on YouTube. If not, catch you next time. Bye-bye.